こんにちは。時計メガネアクセサリーのリコードでございます。今回はですね、宝飾品のパールネックレスとイヤリングについてちょっとお話ししたいと思います。今回ですね、パールネックレスとイヤリング、よく2点セットでございますよね。こういうチョーカーのこういうネック、だいたい42センチぐらいなんですよね。この手はですね、だいたい8半、でこの手はちょっと小さいんですよね。二回りが小さくない、これは7、7半ぐらいですね。そういうちょっとタイプなんですけど、ただね、このイヤリングとかこう、これちょっと今ピアスになってますけど、選ばれる時ですね、まず2点セットですと、ほとんどこう色も近いもので合わせます。例えばこの8、8半の玉ですと、少し一回りからちょっと大きい、一回り半ぐらい大きい玉選ばれた方が、やっぱり映えますね。やっぱりね、同じサイズですとね、ちょっとこう負けちゃうんですよね。ネックレスのボリュームと、ちょっと、バランスがありましたから、少し大きめの選んだ方が、つけた感じもすごくすっきりすると思います。ちょっとワンポイントの宝飾品の選び方でございますけど、なるべくね、こう綺麗な玉の方が映えますけど、ちょっと値段もやっぱり当然高くなりますのでね、よく花玉とか言いますとね、そういうこともありますけど、まずその選ばれるポイント一つこう、こういうちょっとね、一回り大きい、例えばイヤリングにしてもピアスにしても選んだ方が入るかと思いますので、どうかよろしくお願い申し上げます。